回る回るよ時代は回る喜び悲しみ繰り返し今日は別れた恋人たちよ生まれ変わって巡り合うよ。どうもこんばんは。こんばんは。大輔です。です。3月じゃないわ。12月31日ということで時代という音楽をねお送りしたんですけどね。はい。いやさすがね、うまいね。いやうまかったです。なんだっけ、2019年、はい、もう今日で終わりということで、はい、はい、ちょっと僕たちの2019年を、はい、ちょっとだけね、振り返りたいと思います。はい。じゃあ、もう、早速、柳川さんから。振り返り。うん。2019年、どういう年でしたか？まあ、2019年、の一番の出来事っていうのはやっぱり今シーズンプレーするチームがしっかり決まって今タイにいられるってことが結構まあ自分の中でもまあほっとした出来事で、うん、一つ挙げるとすればそれかな。うん、二つでもいいよ。二つ目まあとりあえず一つで。はい。僕はそうですね、でもやっぱり海外に初めて挑戦できた、なんだろう、年、うん、でバレー人生で一回は叶えたい、一回はって欲しいな、叶えたい夢の一つだったから、うん、まあ、それが達成できたことはすごい良かったし、まだタイリーグこれからですけど、とりあえず2019年の目標としては、うん、最終的には良かったのかなって、はい、思います。はい、うん、はい、そんな感じで。嫌なことじゃ、2019年嫌だったこと1個だけ。嫌だったこと1個だけ、1個だけ、1個だけ。はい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 、はい、何、あんま覚えてないな。そうだよね、うん、嫌なことは忘れちゃうんだよね。そう、忘れた方がいいからね。何ある？嫌なことは、まあ、でも一番、うん、めいっ子、今年魚釣りにハマったんですよ、うんうん、でその魚釣りの時に魚釣り、うん、の時にめいっ子と甥っ子と行って、うん、でめいっ子がすごい、うん、全然怒ったことないんだけど、うん、釣り竿を、うん、なんだろうね、折っちゃって、うん、その時にはなんかすごい怒っちゃって、うん、嫌な空気になって、それが一番嫌だったな。ああ、自分がやった失敗みたいなね。うん、まあ自分が怒ったこと。怒ったことに対して、そう、そういうことね。あんな可愛いね。なるほど。まあ俺は強いて言うなら、もういいよ、もうだってもういい。もういいか、もういいか。まあとりあえずこんな感じで。はい。今日は、はい、あのチームのパーティーがあるということで、はい、今からそれに参加して。はい、行きたいと思います。はい、で、それが終わったら、はい、せっかくタイにいるから、はい、タイでハッピーニューイヤー、はい、迎えるということで、はい、どうかなんだろう、盛り上がってるところを動画撮って、うん、また明日配信したいと思います。はい、じゃあパーティー行ってきます。編集してね。Thank you.
はいはいはい、今まだなんだパーティー中なんですけども、はい、タイらしい催し物というか、はい、すごい面白かった、はい、面白い、うん、ですね、はいで、でじゃないね、うん、2019年終わりますけど、はい、本当にたくさんの人に支えられて、応援してくださって、うん、今僕たちもこうやってタイでプレーできているので、はい、今年1年、はい、気をつけ、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。2020年も自分たちのさらなる成長と、はい、もっともっと皆さんに喜んでもらえる顔をしてもらえるように頑張っていきますので、はい、2020年もよろしくお願いします。よろしくお願いします。チャンネル登録もお願いします。お願いします。じゃあね。じゃあね。また来年。